はい、どうもこんにちは、カリパイです。さあ、リトルナイトメア2をね、やっていきたいと思います。前回ね、ここ非常に苦労しました。苦戦しましたね、このね、パズルね、謎解き。で、無事ね、鍵をゲットしてということで、今回はね、早速その続き、やっていきたいと思います。よっしゃ、じゃあ早速ね、行きましょうかね。この下でしたよね、確かね。そう、先輩シックスちゃんをね、早く助けないと。もう結構あれから時間経ってるけどな。どこにね、連れ去られてしまったのかっていうね。よしよし、来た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 。やっとだ、鍵開いた。さあ。おっと、今度はなんか調理所みたいですね。これこっちかな？ですね。学校だから給食みたいな感じか。これまたね。ですよね。そうそう。もうこれこれ。このパターン。足場をね、移動させるパターン。いやー、一人じゃ大変だよなー。もしかしたらあれなんかな？これ結構このまんま長いこと、一人旅になっちゃうのかな？せっかくね、なんか二人でね、楽しかったのにな。なんか右側でね、めちゃめちゃ騒いでる音がするんだよな。多分ね、子供たちがね、大騒ぎしてるんですよ、あれ。絶対ね、そこの中行くんだよな、またこれ。あ、胡椒だ。胡椒。うわー、いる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 。ちょっと待ってよ、これいるじゃん。そのお玉でぶん殴るんかな。そーっと降りて、お玉を掴んで、はい、あ、上にもいる。うわー、アクションゲーだ、アクションゲー。おい、まだいた、まだいた、まだいた。お前もだ。はい、頭取れちゃった。まだ来る、まだ来る。もう来ない。いやー、いますね。何やってんのみんな、これ大騒ぎじゃん。これめちゃくちゃいるんだけど。あ、なんかね、そこに、これそのフックがなんかあるぞ。それダメなんかな。これね、ここまでしか上がれないんだよな。あれダメか。待てよ、どこだ。待て待て、またね、足場足場足場系足場系。これじゃないな。荒ぶってる荒ぶってる。あっ、うわー、これは激しいな。え、これどうやって突破するんだ。え、またこっからかいな。きついな、またバトルか。はい、来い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 。ああ、空打った。くそー、これやり直しがきついな。これでもやっぱ全員ね、さばいた方がいいですよね、絶対ね。で、一回止まってからか。うん、一回止まるんですよね、相手がね。よっしゃ。で、これ持ったまま、こっち行って、強行突破の、あ、でもこれ持ったままいけない。うわ、これ持ったままいけないじゃん。マジか。どうすればいいんだ、この頭。この頭を掴んで。あ、なにこれなにこれなにこれ。うわー、すごい。
紙袋取った。なるほど、これあれですよね、映画レオンのね最後の場面。あー、やめてください、やめてください、すいません、すいません、すいません。はい、どうもどうも。今日ねちょっとね頭が痛いんです。あー、ちょっとやめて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 、ちょっとねごめんなさいね、ちょっとねお腹痛いんだよね今ね。めちゃくちゃだよこれ。はい、どこに行けばいいんだこれ。あー、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい、ちょっとねごめんなさいね、ちょっと今ねお腹が痛いんでね。トイレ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 、どっちかな、トイレこっちかな。はいはいはい、通ります通ります。はいはい、私はね危ない、私はねあの怪しいものじゃありませんよ決してね。ちょっと何してくれてんの君、通れんやん。あー通れた。あーはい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 、ちょっとねトイレトイレね、トイレトイレ、はいはい、どうもどうも。はい、うわまだ続く。あー、やってますねみんなね。はいはい、どうもどうも。はい、みんな仲良くね仲良くね仲良くね。はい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 、はい、私はね何者でもありません、私は空気です。はいはいはい、あ危ない危ない危ない、 お前危ないぞ、やめてくれよやめてくれよ。あ、めちゃくちゃだよもうこれ、めちゃくちゃ学園だよこれ。ああ、あ素顔が、なんだよちゃんと被るんかいな。いやーよかった、ここまで来た。で、これはスイッチをパリーンパターンかな。でもこれ音が出るんじゃないの？大丈夫？え？ちょっと、これ、割れちゃったら。割れちゃったらもうダメパターン？うっそ。チャンスは1回だったってこと？そんな、なんかあるでしょう。こっからジャンプして、いやそんなパターン今までなかったな。ん？待てよ、この引き出しこれどうだ。違うな。とりあえずこの上上がって、あっちが行ってみるか、こっちがね。あ、いけた。あ、もう一個あった。ああ、セカンドチャンス。これ持ったまま、さっきどんな距離でしたっけ、これぐらいでやった方がいいのかな。なんかいや微妙だったな。サードチャンスはもうないのか。え、今回そういう要素もあるんだ。もう積んだらもうリセットしなきゃいけないみたいな。いや、ここになんかあるぞこれ。これどうだ、こっちからこういくパターン。と、お、いけるいけるいける、まだいけるまだいける。ん？これじゃ上いけないな。これ違うのか、じゃあ。なんか歌ってますね。瓶はね、あっちにもあるな、まだ。危ない。この上はどうだ？いけないな。あ、これね、落ちない落ちない。これ今横にね、あ、落ちた。まあこれ死んだは早いな。そういうことかもしんないね、これね。うん。死んでやり直せと。ほら、また瓶があるから。そういうことかもな。距離があった方が良かったの？ちょっと忘れちゃったな。微妙。
もう向こうに戻れないから。うわぁ、めんどいなぁ。角度が、どの角度が瓶が一番合うかっていうのを探さなきゃいけないの。いやいや、そこで割っちゃダメでしょ。台無しじゃないか。これ、こっからこうやって、自分で立ちできないんか。なるほどね。こういう要素ってワンにはなかったですよね。こう、積んじゃった時にもう死ぬしかない系のやつってなかった。あ、ダメだ。変にダメージが足りなかった。なるほどな。なかなかいろいろ考えてきますね。いやー、なんか残酷だな。距離が、どっちだったかな。もうちょっと離れてからやるか。この辺から？当たってないのかな。じゃあ逆に近くでやるか、今度は。これもね、無駄にしない。めちゃくちゃ近くから投げてみるか。ダメだな。ここ。ああ、微妙。やっぱね、ある程度離れた場所ですね。めっちゃ遠くから、こっから。当たってないの、今の。さあ行ってみよう。これね、なんかね、これじゃない気がしてきたな、もう。もう編集ではね、カットしてると思うんですけど、これもう今何回投げたかって話なんですよね。なんかね、これじゃない気がしてきた。この辺からか。なんかあのスイッチ関係ないのかな。
だとしたら何ができるんだろうと。なんだろうな、こっから投げてもダメだしな。こっちから、まあこれ不自然ですけどね。これなんでこんなとこにこの板があるんだって話で、こっち上行けるんだよな。あのロープに飛び移る？あ、なんか今初めての動きが出た。そういうこと？まあでも念のためこれももう一回やろう。この一番近くから。全然話にならないな。なんか違う気がしてきた。あの上のとこにぶら下がるのかな。むむむむ。ということは、そもそもここ何十分も関係ないことをやってたってことか。こっち側へまず行って、ちょっと待てよ、冷静に冷静に、ジャンプして、でしょ？で、あっちにジャンプで、この上から行くか、こっから、来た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 。え？でも違うな。あ、ちょっと待って。やっぱりね、瓶だ。でね、今までやってた瓶って、これね、この殻じゃないですか。だから、軽いんだよ。多分。なんだけど、ほら、そこにね、脳みその入った壺がある。これはどうだ？これを割って中の脳みそを投げるんじゃない？もしかしたら。ああ、死んじゃった。もったいない。もったいない、もったいない。ああ、クソ、脳みそやり直した。じゃない？多分。どうもそこが正解と見た。手順が多いな。脳みそだったら何回も投げれるじゃないですか。それだ。よしよしよし。ちょっともうこの普通の瓶はもういらないんだよな。それだ。いや、凝ってるな。気づかんかったな。まあまだ決まったわけじゃないですけどね、それが正解とはね。こっからこうして、でちゃんと生きて帰らなきゃいけないからな。こうしとくでしょう。何が正解なんだろう。こっちから戻るのは正解なのか。高さ結構あるな。あ、よしよし、いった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 。奇跡的に。オッケー。さあ、脳みそが正解なのか。ここで死んだら元も子もない。来た来た来た。ほらほら、脳みそ。頼むよ。来た。よしよしよし。なんかプルプルしてる、プルプルしてる。いけ。やったー。なんかね、確かにあの、壺っていうか瓶がね、手応えがないと思ってたんですよね。いやー、よかったー。げ、なんかそこに人いるな、また。いやいや、ちょっとね。あ、もうなんかやばそう。何やってんだ、これ。